とことんやり込む、どうもなおちんです。さあ今日も妖怪学園 YYY 学園生活をやっていきます。チャンネル登録高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。今日はね、最強装備作っていこうと思います。最強装備あるよね、みんな知ってる？まあ俺も知ってたけども、この前の生放送の時にやっぱりこれが最強だっていうことを教えてもらった。これレアメタルピンバッジ、スキルが全ステータスプラス、全ステータスが常に100アップするっていうとんでもない装備。この全ステータスっていうのが HP、パワー、スピリット、ディフェンス、メンタル、この5個だよね。この5つのステータスが100ずつ上がるのよ。今までの装備ってどれか1つだったのよ。どれか1つ。この超高級ブランドバッグとかはパワーが100アップするんだけども、これだけじゃなくって、もう全ステータスが1つの装備でアップする。これめちゃくちゃいい。まあすごいね、高級品なんだけども、最近出た装備で、どこにあるかな、クロコダイルのね、やつとかあったんだけども、レベル順で見ればわかるか。これ、150パワーが上がるやつとかもあるのよ。ピンポイントで上げるには、これ3つつけてもいいと思う。でも、やっぱりね、このレアメタルピンバッジをつけとった方が楽。全部が上がるんだから。装備を変えなくていい。それですごくいいね。ただこれ作るのが、めちゃくちゃめんどくさいのよ。めちゃくちゃめんどくさい。装備クラフトで作れる。まあ、作れる分まだマシなんだけどね。作れる分まだマシなんだけども、なかなかめんどくさい。まず最初はこれから。愛らしいピンバッジからスタート。ここら辺まではいいよ。これもいける。うん。このね、赤色の王冠のピンバッジ、ここぐらいまでは楽勝で作れるのよ。次ぐらいからがきつい。俺も次のね、焼却炉ファイヤーが、今もうなくなっちゃったもんね。焼却炉ファイヤーが11個。で、無限のピラミッドパワー2個に、ガシャカプセルが8個。ここが辛い。で、さらに、このプレミアムを最強のレアメタルにするには、これが必要。科学者たちの夢とピラミッドの秘密、キラキラお星様。科学者たちの夢がね、これが辛いのよ。はい、入手できる場所は一つしかないよね。ここです。極時空を超えた空の船です。ここで2つ入手なんだよ。まあ超でもいいんだけども、超は1つしか入手できない。ならばもう極こっちで行った方がいいです。まあ普通にね、敵を倒してもたまにしかできない、出てこない。ボスを倒してもたまにしか出てこない。なのでここ3周すれば1個作れるかなぐらいの感じだね。まあなかなか高難易度のクエストだけども、行ってみよう。では行きましょう。ピンバッジのいいところってやっぱり全部のステータスが上がるっていうところ。キャラクターで、まあこの漆黒丸もそうだけども、あとアースウォーカーとかも、パワーとスピリット別のね、必殺技があるのよ。パワー型とスピリット型の、それをもういっぺんにね、攻撃力上げれるっていうのがめちゃくちゃいい。まあまあ防御が上がるっていうのもめちゃくちゃいいんだけどね。とにかくあれはほんと最強最高の装備なので、3つ、まあ最低3つは欲しい。俺も陣平に3つ装備してるんだけども、あとね、ラント君に3つ装備させたいんだよね。うん、ラント君に装備させて、まあ他のキャラクターを使う時にそっちの方をこう使い回す感じ、装備を外して使い回す感じにしようと思うんだけども、まあ入手がね、こんなんでなんてこったという感じですけどね。まあ時間が少しあればいけるか。3周すればね1個入手できると思うんで、
3周、うん、ここはまあかなり時間はかかるよここのクエストボスも強いしね。でもまあマルチでいけばそう大したことはないかもしれないので、マルチで回ろう。まあ俺はちょっとマルチがいない時間帯とかにねやることが多いのでソロでやってるんだけど、まあとりあえずボスまで行きまーす。ダメだったね、途中で1個も出てこない。サイエンスパッションはいっぱい出るんだけど、科学者の夢は本当に出ないね。超レア。ああ、俺こう結構回ってるんだけども、やっぱりその分出なかったんだね。全然ない、足りないもん。やっぱりまだピンバッジ3つしか作れてないっていうのがそれだよね。ということで、あと何個だ、1回に7個必要だから残り21個、21個必要か。うん、まあ、そうね、まあ、10回いけば確実に3つは入手できるか。でもできればもうちょっと簡単に入手したいけどな。でも本当ここの激レアアイテムでのみ作れるっていうことなんで、まあそれだから最強装備なんだよな、うん、それだから最強なんだわ。じゃあでまたこのねマジュラボート強いっすね。強いのよ。あでもねこいつが出す武器、専用武器は強い。あのね、うわ、ぶね、あぶね、あぶね。今全部についてるわけじゃないけども、こいつの出す武器で常にスピードがアップするやつがあるのよ。あれがねすっごい強い。スピードが上がるっていう武器はあれはね持ってた方がいいと思う。すごい役に立つから。あ、やっぱあぶねえ、やべやべ、あー消えた、暗い。さすがの強さだわ。でもまああと2発ぐらいかな、できるならば。うん、そうね、アースボーカーノアの方が簡単か、倒すのは。うん、まあどっちにしろいいや、もう倒します。はい、出るか、出ない出てない。まあこんなもんよ、こんなもん。本当にねドロップ率は本当に悪い。クリア報酬でのみぐらいしか入手できないので、作るのはね結構めんどくさいけども、まあそのめんどくさい分作れば最強だから、本当に最高の装備。はい、ということで今日は最強装備のご紹介です。レアメタルピンバッジ、マジでこれはすごい。全ステータスが常に100アップってないよ。しかもクラフトできるっていうのがいいね。ガチャじゃないっていうのが素晴らしくいいと思います。まあただ作るのはちょっと難しい。うん、あでもまあ妖怪ウォッチ4プラプラとか、うん、あれをやってた人に関してはそう大変じゃないと思うね。うん、プラプラの時のあのキラー装備とかもうえげつなかったから、あれに比べると全然楽です。超楽。でもまあ3周して、1個作れるぐらいなんで、うん、まあそこそこの周回は必要だけども、3つ持ってれば本当に、うん、3つ入手するように頑張ってみてください。俺もねあと3個入手できるように頑張ってみます。ではね、また出していくのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録高評価もよろしくお願いします。そして公式 LINE もやってます。公式 LINE では実写動画など上げておりますのでチェックをよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいや。